注意ください。JR 線ご利用のお客様はお乗り換えです。階段は左側通行となっております。ご協力お願いいたします。このよう笠間行きドアが閉まります。これからのご乗車おやめください。無理なご乗車はおやめください。JR 線は